将来お客様がこの進化した機能と性能を手にした時、新しい撮影表現に挑戦できるレンズにしたいと思いながらみんなで企画を進めました。最大撮影倍率 1.4 倍、ボケ表現を自由に調整できる SA コントロールリング、強力な手ブレ補正によって撮れなかった写真や動画の作品が撮れるレンズ、撮影者の創造性を刺激するレンズにしたいと思いました。マクロレンズを使う主な目的が被写体によったマクロ撮影ですから、これまで常識的だった等倍という最大撮影倍率を超えていくことがこのレンズの一番の魅力になると思いました。最大撮影倍率が 1.4 倍を実現すれば、これまでの等倍マクロレンズとは違う写真・動画の作品ができるはずです。しかも高画質で。そのことがお客様にとって大きな価値になるだろうと考えました。花や小さな生物、小物などマクロ撮影の被写体は幅広いですね。撮影者が狙った被写体を前にして光を見る、寄る、引く、フォーカス、露出、フレーミングを決めてシャッターを切る。その流れの中で等倍をもう少し超えた倍率が欲しくなる時があります。1.4 倍まで寄れる余裕があると気持ちいいですね。そしてマクロ撮影ではこのレンズの強力な IS が手ブレを抑えてくれるので安心して撮影に集中できます。最近のデジタルカメラは高画素ですので、オリジナル撮影画像を 1.4 倍相当にトリミングしても十分高画質なことも多いでしょうね。ただファインダーを覗きながら被写体に集中して撮影すると気持ちが高まります。その気持ちの高まりが撮影しているという実感と満足度の高い撮影結果につながると思います。このマクロレンズでは最大撮影倍率が等倍を超えた 1.4 倍です。撮影倍率が上がると被写界深度が浅くなります。この撮影倍率の高さと被写界深度の浅さを使いこなすと新しい被写体や表現を発見することができます。目で見て被写体を探すのではなく、レンズを通して被写体を探す楽しさがあります。目の前にある被写体にこんな美しさが隠れていたのかと驚くかもしれません。今までレンズを向けたことがなかったものが素敵な被写体になることもあると思います。このレンズならこれまでにない抽象的な世界を表現できると思います。もちろんシャープでリアリスティックな表現もできます。表現の幅が広いレンズです。球面周差を変化させてボケ表現を調整する機能です。本体にある SA コントロールリングをプラスマイナス方向に回転させると、撮影表現に応じて前ボケか後ボケを柔らかくする、逆に硬くすることが自由にできます。回転量によってピントの合った部分の描写の柔らかさも調整できるため、花などのマクロ撮影だけでなくポートレート撮影にもいい機能です。このマクロレンズを使うと 1.4 倍の最大撮影倍率や強力な手ブレ補正などで創造性の高い撮影を快適に行えます。さらに SA コントロールリングでボケ表現のコントロールをすると表現の幅は無限に広がります。世界中でまだ誰も見つけていなかった写真や動画の表現をこのマクロレンズで見つけていってもらえると嬉しいです。